天下統一を目指す男、アキミロです。はい、続けていきます。前回は、なんとか孫権軍の権業を手に入れることができました。まあ、代わりに地図上から曹操がいなくなってしまいました。現状今、馬頭軍と劉備は同盟中、劉備と孫権も同盟中、といった形で、もう、馬、劉、孫の相手が、我がアキミロしかほぼいない状態です。まあ、師匠とか、劉備もいるんですけど、こことも確か同盟してたはずなんですよね、孫権とか劉備は。なので、ちょっと今回から、ひたすらこの三軍との戦いに耐えていく必要があります。なんとか耐えながら、今回こちらの5、取っていきたいと思います。まあ、あと最も恐るべきは今この蔡宗ですね。10万兵が蓄えられてるんで、いつ六甲に来るかわからないので、ちょっとここ警戒しながら戦っていきます。はい、リラが捕虜を連れて権業に入りました。陳蘭とラインハルトですね。陳蘭、まあ深夜いるんで商談をやめましょうか。ラインハルトも商談はしません。捕虜です。はい、蔡宗からものすごい部隊出てきました。狙いは六甲です。これはもう牢城で守るしかないですね。まあ今はちょっとリラたちが謙虚に入ったので、つってもまだライズ入れてないな。とりあえず先方使える武将を六甲に送って、この投石台プラス牢城作戦でもう倒していきます。内政とか気にしてる場合じゃない。ちなみに劉備軍もこんな感じで大軍でもう来ています。呪春には柳見と、あと誰だったっけな、朝鮮ですね、の二人はもう送ってあるので、もう牢城をしながら敵と戦っていきたいと思います。幸いこの高順の1万1000以外は、いやそんなことはない、長領も1万2000の数が多いな。まあ、とりあえず近づいてきたら、そうですね、戦いたいですね。せっかく内政今日直前まで行けてたんですけど、もうしょうがないなもう守りきれない牢城以外で。一応近くに2万輸送来てるので、これが入れば5万近いです。では接近してきた孫権軍の動きを見ていきましょう。もうチンギスカン六甲に近づいてきてますね。牢城的にはやっぱ向こうの方がダメージはでかいですね。投石台も一応当たってる。ちょっと画面がガンガン切り替わるのがちょっとうざいですね。六甲からリラ、ライザ、クラウディアの3名を出撃させます。まあ、この3名の戦法を使えば全部撃退できる気はしてます。では六甲周り見ていきましょう。あー、技、あー、まだ出せない、くそー、一騎打ち。ライザとかきついな。89対96、まあワンチャンあります。ライザ頼むぜ。微妙な勝負。あ、やりました、勝ちました。ナイスだライザー、やっぱこういう時頼りになるな。愛知の士気一気に下がりました。しかもライザーの武力が1上がりました。もうちょっとで戦法もたまる。では引き続き六甲周り見ていきましょう。最終学章くらえっていうか、なんかチンギスカン今帰ってったように見えましたね。さすがにこれは無理だと諦めたか。一騎当選もくらえ。連携は来ないですね。ゾン、そして天の完成もくらえ。まあ、結果的にこっちが兵数削れれば言うことないんですけどね。よーし、兵単切れたか。いや切れてないな。ラインハルトとロシクと孫を破壊してって言ってきてますけど、絶対嫌です。相手の戦力をこうやって削るしか僕にはできないんですいつ脱走されるかビクビクもんですよ。リラ対ゲン104対94、重差ですね。さっきのライザーのようにひっくり返されてしまう可能性もあるので見ていきましょう。よし、ここにおるぞーがちゃんと実現しました。ギラさんさすがっす。おっしゃー、義援の士気もだいぶ下がった。キャキャー、開始時ももう終わりですね。劉備軍ついに呪春に到着しました。ものすごい列です。ちょっと水耕とか奉仕持ってる人がいなかったんで、宝園の講師さんをここに待機させてたんですけど、なんとかこれで平坦切り目指してみたいと思います。
そして樹春からちょっと勝美と柳美どうしようかな、挑戦も出そうかな。男性部署の能力下げるって結構大事なんですよね。むしろ勝美は置いといて柳美と挑戦でいきましょう。では六甲の戦い見ていきましょう。ちょっと樹春も気にはなってるんですけどね。うわー、そういうのいらねえから。86対87、あでも1時間差がない。高順90代じゃないのか、これは分かりません。お、いいね柳美、でもなんかあんま減ってないな。お、いいね、とどめ、これで勝てる。みんな防衛になるとすごいな。ギリギリの戦いを制す、私の勝ちです。あー、豊美が壊滅しました。ラインハルトめ、今度は樹春の戦いを見ていきましょう。また一騎打ち、あでもさっき高順やられたから弱いんじゃないですか。下がってね、どうやら怪我をしてなかったようです。体力減っつけてくんないかな。やった、減ってる減ってる、これなら勝てる。やなみ、高順にとどめを刺してやれ。オッケー、これで士気ゼロになるはず。やなみほんと頼りになるようになったな。ゲゲハー、勝ちです。やなみの武力が80になりました、素晴らしい。お、意気投合、ライハルトにかましてやります。なんかいろいろ起きててよくわかんないですね。とりあえず超撃破、火がついてんのか、超火がいるのか、超火怖えな。では引き続き樹春の戦い見ていきましょう。はい、柳撃破、捕まりはしなかったです。オッケー、調整一回城に返しました。オッケー、なんか超火だか気のせいか、やべ、攻守の方に来てる。いやでは見たくないですが、講師がやられるところを見ていきましょう。終わりました、よし、捕まなかったです。一応リュウディ軍も完全撤退したみたいですね。この隙にちょっと次この投石で壊しておきます。今度は効果から超織田信長武田信玄というめちゃめちゃ優秀な武将たちが突っ込んできました。もう勘弁してくれよ。では六甲周りの劉備軍との戦い見ていきましょう。もう織田信長は今撤退気味になってましたけど、超運突っ込んできた、もう一歩前に来い、その瞬間炸裂させてるぜ。最終学章は打てるかな。そっか、砲炎だからだ、頑固じゃないんだ今回。くらえ織田信長、ファイヤー、1500しかいかないのか。では劉備軍倒していきましょう。織田信長撃破です。そして一気当選マックスバージョン、ライトと連携してくれました。いくら超運といえどだいぶ減るはず、8000ぐらい、6900か、まあいいでしょう、全員全然 OK です。そしてリラとちょうど一騎打ち、104対99。もうだいぶやっぱ差がないな。リラ頑張って、104の意地を見せてくれ。ふん、負けたー。やっぱりもう5ぐらいの差じゃなんとも言えないっすね。まあでも3対1、しかも投石台まで飛んでるんで、これならだー、そっか、ライザー移動させちゃったんだ、余計なことしたな。では蝶にとどめを刺していきましょう。終わりだ、蝶は馬持ってるんで絶対捕まえることできません。死者が面会を望んでいます。はい、ラインハルトがついに脱走しちゃいました。孫権軍また強烈になるな。効果からまたラインハルト8000と織田信長3000が来ました。もうこれはひたすら防衛するしかないですね。再走はだいぶもうおとなしくなってるんですけど、5の方がちょっと秋広とかが歩を取りに行くとするとすぐこんな感じで兵出してきて結構やばいっす。これ倒されちゃうかな。なんとか県魚に1万2000まで兵集めて、もうちょっと1万5000もつくんですよね。こういうの来たら、もう少しだけ県魚に優秀な武将送って、5を進行していきたいです。では、ラインハルトと織田信長の戦い見ていきましょう。織田信長、上の方行きましたね。ほら、一気当選。もしかして輸送隊狙ってんだか、織田信長。まあ、投石台が倒してくれそうですけど。最終学章も食らえ。しかも2連携、いいね、クラウディア、ファイヤー、オッケー、撃破です。織田信長も終わりました。効果から再び
超運ラインハルト龍さんが攻めてきました。結構な数ですね、まあ、とりあえずロコの方はもうリラとクラウディアで守ることにしました。もうライザは剣業に送って今こっちにいます。もう投石台とかを作っていかないとゴー今攻めれないんですよね。しかも一人で動いても大して活躍できないというか、むしろこっちが壊滅させられちゃうので、何人かを固まらせて投石台を作りながら攻めたいと思います。ただちょっとここら辺とか海上戦になってしまうとどうしてもあの2マス離れたところから撃たれるんで、ちょっとわざとなんか離れたところから攻めようかなと思ってます。上がもっと建物作れればいいんですけど、それができないんでちょっと困ってるんですよね。ではリラたちの戦いを見ていきましょう。このターンで鉢合わせするかな。わあ、なんてことをしてくれるんじゃ。なんかライハルトどこ行ってんだ。引き続きリラたちの戦い見ていきましょう。来た、一気投石くらえ。連携は来なかったですね。くらえちょう。3200か、微妙だな。貯めるか、もうちょっとマックスゲージまで。てかリラもそうするべきでしたね。では引き続きリラたちの戦い見ていきましょう。クラウディア溜まった、くらえちょう。マックス最終確証、いくら超運といえど終わりでしょう。ゾン、そんなことはなかった。でも撃破しました。あとはライハルト飛び、お、天皇完成使えるってことはついに剣業側の方も戦闘入りました。では今回は5の戦い見ていきます。ちょっとラインハルトの方は大丈夫だと思うんで、一気通せくらえ。2連携、これで終わったかな。ゲージは少ないとはいえ倒せてないようです。何この中途半端な画面。もういいや、このままライハルト見ていきましょう。砦で壊された。5の方は敵撤退していきましたね。見事守り抜けました。やったー。とりあえずここにもっと投石台とか作ってちょっとずつ右上に進行していきます。ではラインハルトにとどめを刺して差し上げましょう。といってもリラはもう隣の歩を取りに行きました。あれ、投石台でも余裕で倒せると思ってたんですけど意外に手こずってる。なに、なんかすげえ舞台来てる。ライズ VS ラインハルト15の差です。これは勝てるでしょう。キャキーン、なに、やるじゃないか、技やってくるとは。よし、すごい勢いで削りました。これは大丈夫でしょうと信じたい。ただ舞台数が多いからな、向こう。では今回5の戦い見ていきましょう。ちょっとライザーが持たないですね、やっぱり。アキビロもやばそうだな。うわー、一騎打ちだねー。28対68、もうダメです。実力よー。やべえな、この下の舞台全部壊滅しちゃうのこれ。あ、君の武力が19になりました。投石台で結構減ってくれりゃいいんだけど。はい、包囲占領完成です。大層から孫権軍また出てきました。ものすごい数です。幸い今劉備軍は出てきてないのでこれに集中したいと思います。まあ途中で襲ってくる可能性ありますけど。では旅霊機が逃げられるか見ていきましょう。くっそ動かねえな。旅霊機動いてくれ。だ、ほんと動かねえ。もうダメだなこれ旅霊機も。あ、動いた、一歩だけですけど。はい、孫権軍1ターンでここまで来ましたね。そして趙雲も出てきました。おー、ほんとに協力して襲ってくるな。また籠城しながら守るしかないですこれは。ライザーちょっと極和の方に投石台作ることにしました。では両霊域撤退戦見ていきましょう。多分ダメだと思いますけど。はい、壊滅。そしてロコはもうたどり着いてますね。ではロコ防衛戦引き続き見ていきましょう。なんかチンギスカンがすんげえ動きしてたね今。一気通せ。あー、でもマックスまで貯めるか、もったいない。再びロコ防衛戦見ていきましょう。マックスゲージ一気通せくらえ。どうすっかな。工場兵器を破壊した方がいいような気もしなくもないけど大事だ。いや、投石か、向こう。ちょっと早めに壊した方が良かったかな。ズドン。
クラウディは平坦切りに狙いに行ってます。一騎打ち、リダと後援尺、こっちの方が勝ってはいるんですけどね、この差は微妙。大将同士で勝負だ、大将同士で勝負だ、リダ頑張れ。あー押されてる、こういう時で鍵って何なんだよ。出た出た、敵だけ連続必殺技、リラー頼むよー。ショウンはここの奇襲取ったら帰ってきました、よかった。再びロコ覚え戦です。もうリラー戻しました。あーやべえ、もう壁が半分だ。このターンで包囲線量が完成してくれれば、チンギスカンが邪魔してきそう。あと一歩だクラウディア、やべえもう壁が終わるか、終わってしまうか壁が。よし平坦は切れた。5からまた舞台出てきましたね。ただ投石台は一応2個とも完成しました。まあ向こうがこれで少しでも減ってくれればって感じですね。ではめちゃめちゃ際どい戦い見ていきましょう。最終学章くらえ甲虫、ちょっと遠距離からの眼光が怖いんですよね。もうチンギスカンは帰ろうとしてるみたいなんで放っておきます。くらえ、攻めて攻めて、一気に攻めて、ボコボコじゃー。よし、工場兵器破壊しました。劉備軍がこのアンホを狙ってきました。ちょっと豊見を陳留から露光あたりに向かわせようと思って出してたんですけど、ここの層を取れば包囲線量になるので試してみようと思います。やばかったら逃げますけど。では引き続き露光防衛戦見ていきましょう。高中撃破です。孫坂はもう今帰ったっぽいですね。でも逃がさない、撃破です。チンギスカンだけは無理でしたね。はい、ロコは守りに来ました。ですが再走まだ4万近くあるんで、また出てきてもおかしくないです。さらに劉備軍またちょっかい出しに来てるんで、なんとかこいつを撃退しながらも投石台とか直していきたいと思います。ではラインハルトが到着したので戦いを見ていきましょう。最終学者はもうちょっと溜まってから使いましょうか。ああ投石台が壊された、混乱だと、なんてこった。大変な事態に気づきました。ロコの兵糧がもうないです。十何万あったのに、さっきの戦いで一気になくなっちゃったみたいですね。これどうすっか、輸送しても1ヶ月じゃ間に合わねえぞ。とりあえず速攻みんな戻しましょう。で商人がいたら買うって感じで。ではラインハルトの動きを見ていきましょう。最終学章くれ、ダッ、もう行く。今使わないと使う機会なさそうなんで、もう歩は取られちゃいましたけど仕方ない。みんな撤退だ。呪春商人いました。ちょっと兵糧50で高いんですけど、もう買うしかない。今買わなかったら終わる。やりました。なんと劉備軍呪春に攻めてきてます。アンホーで一回終わったんじゃねえのかよ、マジかって感じです。まあ、ただここを取れば呪春包囲戦力なんのかな、こっちの可能性もあるんですよね。ちょっと読めないな。もしここで受信周りが包囲戦量になってくれたらもう最高です。ではラインハルトの動きを見ていきましょう。ラインハルト、これで倒させろ。もうこれ以上は無理だ。お、包囲戦量です。さあどっからどこだ。うん、違う。では今度は受信周り見ていきましょう。そして一騎当選が使える、これで終わりだ。あとは豊見が平坦切りしてくれればなんとかなるんですけど。では再び受信回り見ていきましょう。一応投石台が長領に渡ってますね。豊見の撃が本当遅い、もっと早く動いてくれ豊見。効果からまた劉備軍3000、1万1000、8000出てきました。もうしつこい本当に。では再び受信防衛戦見ていきましょう。トヨミ早くたどり着いてくれ、頼むから。もう1ターンかかるかな、この速度だと。笑わせるじゃねえ、くそー。では再び受信防衛戦です。これで包囲線量は出来上がったはずです。よし、でも耐久も半分にされちゃいました。だから今に見てろよ、次のターンお前らは地獄を見るんだ。
さあ包囲占領です。ズドーン。よし、では受信防衛戦見ていきましょう。相手は平坦切れてるんで、こっちが一方的に殴れます。そして下は下でもう戦い始まってます。くらえ織田信長。生き投せはマックスになってから使いましょうか。では女性を選別していきましょう。もうなんか孫権軍っていうより劉備軍とばっかり戦ってる気がします。さあマックス生き投せ使います。くらえちょん。あー女性逃げていきましたね。そして5から舞台出てきました。くー、一応この投石台を利用してアイハルトと2対1で戦うしかない。では女性の追撃戦見ていきましょう。よしチェンの完成。2人に当たるかいける。一応2人当たりますね。一気に攻めて、一気に攻めて、逃がさないよ女性。柳なんとか耐え抜けましたね。でももうこれ以上は無理だな。柳は撤退させましょう。趙雲とラインハルトの方は大丈夫そうですね。では女性にとどめを刺していきましょう。っていうか士気低下で終わりですね。はい終わりました。ラインハルトは平坦切りに成功しました。これであとはとどめを刺すだけです。どうやらこちらにいたラインハルトは倒せたようですね。なんかラインハルトが孫権軍と劉備軍両方にいるんで、ややこしいっちゃややこしいんですけど、両方とも大丈夫そうです。あとはロシクだけです。ではちょっとロシクサイドが怖いんでこっち見ていきます。最終楽章くらえラインハルト。一騎打ち、これ分かったでしょう。ロシク先生さすがにそれは無謀ですよ。飛ばします。勝利。よしライザーの武力がまた上がりました。では引き続き六色刀の戦い見ていきましょう。相手ヒアか。でも投石台だけで倒せそうな気もしますね。はい、すごい中途半端なんですけどかなりいい時間になってきたんで今回もここでやめたいと思います。なんかすごい微妙な戦いでしたね。ほんと防衛戦って感じでした。ロコを受信と攻められ、まあ、何度か耐え抜きましたけど、ロコがほんと危ないですね。壁がもう落ちる寸前まで行っちゃったんで、次同じ攻めされたら耐えられるか自信ないです。あかんなぁ。なんとか、こっちも投石台とか作れる量は増えてきたのと、やっぱ下からよりも上の方が守りやすいっていうのは分かったので、なんとかなぁ、もうちょっとしたら、5に攻めたいなと思います。っていうか向こうがこうやって舞台出してきてくれた時にいかに減らせるか、それが鍵です。ちなみに劉備軍はもうこんな感じでついに陳留方面に侵入してきてます。ここにあった建物何回も作り直してるんですけど、その度破壊されてもう守りきれません。いやきつい、本当にきついっす。劉備軍との戦い、曹操が今までいかにこっちの壁になってくれてたかがよくわかります。なんとか本当は計略で劉備と馬頭の仲を悪くしたりとか同盟をいい加減解消させたいんですけど、いかんせん頭のいいキャラがいないのでそれが全然成功しないんですよね。まあなんとか防衛しながらも他の軍が仲悪くなれるようタイミング見てやれたらなと思います。まあかなり絶望的ですけど、まあ、とりあえずそんな感じで次回も5狙って頑張っていきたいと思います。この動画暇つぶしになったなぁと思えたら高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。ではまた次のパートでお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。動画の配信予定はチャンネルの概要欄と Twitter の固定ツイートに記載しております。よければこちらも参考にしてみてください。 Twitter の URL は動画の説明欄にも記載してあります。それではまた別の動画でお会いしましょう。